今日も一日お疲れ様でした。サロンの明かりを消した後で後ラジです。今ですね、ちょっと外から戻ってきたんですけども、時間にして夜の10時30分でございます。というのもですね、うちのお店にある洗濯機がですね、ご機嫌斜めになってしまいまして、今ちょっと扱えない状況になっております。ということで、ですね、近所のですねコインランドリーに行ってきたんですけど、銀座でもねあるんですよ。だからねちょっとそこに行ってきて、洗濯と乾燥までかけてきました。でそれ待ってる時間があるからね、ちょっとその辺をブラブラして、ラーメン屋さんがあったので中華そば屋だったんですけど、入ろうと思って入ったら、ちょうどですね知り合いの美容師さんがラーメンを食べててですね、食べながらちょっと美容の話をしてから、またね洗濯物を取って全部タオル畳んで戻ってきました。お店のですね洗濯機はですね備え付けでして、ビルドインタイプなんですね。マンションの美容室なので、うちはだから普通にどっちかというと一人暮らしの人が、ワンルームで過ごすっていうような部屋を美容室として、使っているので、だからビルドインなんですよね。でその洗濯機がね日本にあまりなくてですね、これを修理できるっていうのがね業者が全然ないみたいなんですよ。だからねいつも管理会社を一回通して、そこから修理を依頼してもらうっていう感じになってしまうので、結構タイムラグがあってね、ちょっと治るまでは時間がかかっちゃいそうだなと思います。ということで当分の間はですねコインランドリー通いになりそうですね。辛い営業終わった後に毎日コインランドリーに行くのはさすがに帰りが絶対1時間半ぐらい遅くなっちゃうので大変ですね。仕方ないか、お客様のためなので頑張りますよ。一人でさすがに美容院やってるとですね、タオル使う枚数っていうのがそこまで多くないんですね。だからね業者入れるっていうほどでもないので、やっぱ洗うしかないかなと思ってるんですけど、だいたい人数がいるお店とかだと使用する枚数がえげつないと思うので、そういうサロンさんはやっぱり業者を入れてねタオルのリースっていうのをやってもらってるところがほとんどだと思うんですね。だから僕のような一人サロンは結構ね自分のところで洗ってるっていうことが多いと思います。皆さんのお家の洗濯機は縦型ですか、それともドラム式、どっちが多いんですかね。今やっぱり皆さんドラム式の方が多いのかなとは思うんですけど、うちはね妻が縦型の方が好きっていう感じなので、自宅はね縦型です。縦型の方がねなんか汚れがよく落ちるって言われてますよね。だからね縦型なので乾燥機能がついていないので、だからうちもよくね普段晴れてる日は普通に干すんですけど、結構ね最近はコインランドリーって乾燥だけかけに行ったりとかすることも増えましたね。でも乾燥かけた方がねやっぱりふっくらするので、なんか着てても気持ちいいですしね、タオルなんかもやっぱ柔らかくて使う時はすごいいいなっていう感じがするので、本当はねなんかカンタ君買おうかなんて言って家で相談してたんですけど、よくよく調べるとね賃貸のマンションとかだとカンタ君はね通気口の問題とかで取り付けられないらしくて、それはねちょっと却下になってしまって残念だったんですけどね、やっぱりお店にも本当洗濯機が早く戻ってほしいなと思います。っていうようなね、今日は本当にお店のちょっとしたハプニングの話をさせてもらいました。こんな感じですね。明日も予約が埋まってるので、朝から夜まで精一杯頑張ります。皆さんぜひうちのサロンへ遊びに来てください。このまま寝ちゃっても
大丈夫です。今日はこの辺で、またアトラジで。